はいはいはい。とっちゃまは翌日の天気が晴れ予報なら、次の日の朝さっと起きてね、昼ごはん分をささっと作ってお母ちゃんにバレないように出かけちゃいます。内緒にしといてね。お願いします。
こんばんちは、とっちゃまです。今日は2019年4月28日日曜日。はい、今日は万丈の滝を見に来ました。はい、よろしくどうぞ。はい、行きますよ。どうぞ。集合位。さあさあさあ、今朝作ってきたお弁当をいただきますかね。はい、お湯も分けてきましたね。ご飯を食べたいです。はいはい、景色最高。はい、ロッククライミングの聖地城山。はい、今日はここでコーヒーブレイク&ランチ。はい、では行ってみましょう。
はい、ではでは、はい、はい、大空に乾杯。はい、第一に乾杯。では、いただきます。あっけ。砂糖忘れちゃった。今日はブラックで。はい。はい、ランチ。いただきます。どれどれ。おいしい。はい、とってまはただいまレーズンパンにはまっちゃってますね。おいしい。やっぱりね、このね、だるま山からの景色は最高ですね。とっちゃまは一番この景色が好きですね。駿河湾が前にバックに富士山、最高ですね。いやー、いい景色。ね、もうちょっとカメラが良ければね、いいんですけどね。DJ 愛さん見てたらオズモポケットちょうだい。